いい立ち筋だな。しては返さん。よし、力よ。切り裂け。かの者たちを癒したまえ。力がみなぎってくるみたい。ダルシス帝国よ、永遠なれ。かの者の傷を癒したまえ。しては返さん。
傷を癒したまえ。他の者に力を。力がみなぎってきたわ。まさか、私が敗走させられるとはな。貴様の名を教えてもらおうか。私はレディン、バルディアの王子だ。この借りはいずれ返させてもらうぞ。さらば。待て！王子、危ない！ボルク！まさか、毒矢か。シャシュがまだ近くにいるはずだ。急い。ボルク、大丈夫か？しっかりしろ。王子、どうやら私はここまでのようです。何を言う！王子、立派な国王になってください。ボルク！目を覚めて！ボルク！一日でも早く平和を取り戻さねば。ランスを撃退したものの、ボルコフが敵の毒矢を受け帰らぬ人となった。その悲しみを乗り越え、レディンたちはついにバルディア城へとたどり着いた。だが城にはダルシス帝国の猛将ゼルドが布陣を整え立ちはだかっていた。